グループ C の順位表を見ると、2位以下がカオスな状況に。サッカー日本代表は10月11日、ワールドカップ2026アジア最終予選の第3節で、サウジアラビア代表とアウェイで対戦、2例で日本が勝利した。グループ C の第3節全試合が終了、順位表がこちらです。この順位表を見たネット民たちの反応がこちらになります。マジでこのグループに争いが熾烈すぎじゃね？そして我らが日本の得失点差がエグすぎる。日本代表、完璧スタート、2位争いが激混戦。グループ C は2位争いが大混戦になってきたな。まだどこが上がってくるかわからない。1位がぶっちぎりで日本なので、2位争いが大変そうね。次戦のオーストラリアがどこまで準備してくるか。団子すぎて笑う。そして中国もまだチャンスがあるのがすごい。2位以下がカオスだな。数字上は中国にも全然チャンスあるわ。オーストラリアが得失点差で2位浮上してるのか。残り7試合？これまだ中国にもチャンスあるよな。トネシアとトラリアしか思い浮かばんくなってきてしまってる。ジャルジャル病。改めて見ても3試合で14得点、0失点は意味がわからない。日本の得失点差エグすぎる。見てて気持ちええわ。日本代表圧倒的1位、オーストラリア戦で勝てればかなり大きいな。次のオーストラリア戦勝てたら本当に独走状態になる。火曜はOGとホームで直接対決か。これ勝てたらGL首位独走あるな。強すぎる。マジで歴代最強。年内にワールドカップ決まるかもね。失点0、すべてクリーンシート勝ち。